おはようございます。本日は、まあ、雲ありますが気持ちのいい、ね、お空広がってますね。最高気温18度だったかな。今日も20度を下回るようです。もうね、朝からねバッタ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 しておりまして、トムくんね、はい、すごく元気で、朝ごはんの時間から、朝ごはんの時間の前からか、はい、もうねバタバタで、やっとね落ち着いてちょっとゆっくりして、お父さんとサムちゃんはね、で今朝散歩に出かけました。今なので彼リビングで自由自由しておりますけれども、すぐ行かないとと思ってるんだけど、サリ君見えるかな、そこ、この辺になんかちょっと茶色いシルエットあると思いますが、そこに首突っ込んで外見てますね。まあ、ということでね、本日は基本的にあんまりねお家開けないようにしたいなとは思っているんですけれども、雨降ってねお庭がね大変なことになってて、私も育ててたお野菜とかね、もう全然ね片付けてなくて、夏のめっちゃ暑い時ねほぼ全滅してしまってね、そういうのね片付けたり、とにかくちょっとお庭のお仕事をしたりしてね、で、あとはね、ゆっくりのんびり過ごしたいと思ってます。あと、ぼっこされてますね。タムちゃんもいます。サニくんもいます。みんなで日向ぼっこタイムですが、特等席取ってますね。暑くないのかな、結構日差しはきついんだけど、特に黒いからね日光吸収するだろうし、でもめっちゃ気持ちよさそう。コロンと横なってね、手足伸ばして寝てる。大騒ぎしておりますけれども、もう一言も黙ってられませんね。妹さんお庭掃除してて、私もねやりたくて出たいんだけど、1ミリも目が離せないので、彼自分でトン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 って慣れ登ってってね、背もたれも平気で登ってって、降りれなくてさ、ソファーからピョンって飛び降りたので、コツンとか音がして、もうと思ってさ、やっぱ見てなきゃダメだ、もう常にトイレにも行けないし、外のねお仕事もできないから、うん、困ってるんですよあなたの子ことね、お利口者してください。うん、今日怒ってんのね。まだね、ご飯食べてない、お昼ご飯ね。1時にご飯にしようって言ってるので。あ、分かった、じゃあ出てきてください。まあ日中はね、好きにしてもらおうと思ってるからいいんだけど、私たちがね、ちょっと見てられない時間はね、放ってはおけないから。まあさ、もう心配してこうやってずっといるのよ。ねえ、ベビーベビー言ってんだよね、ダメだね。うん、昨日まで私がベビーだったけどね。それもう、ほんと姉さんで、全然違うの。あ、おもちゃ見つけた。それで遊んでじゃん。ママ、お外でお仕事したいのよ。ひとしゃと一緒に。お願いできる？タムちゃん、お願いできる？ベビーのこと。ちょっと無理ねってなってるね。手に負えないわよって。あ、まあ、どうか。激しい。ちょっと、お外お仕事してくるからお願いしますよ。あ、でも無理だろうな。ちょっと目離せないな。どうしようかな。お、遊ぶ遊ぶしてる。お、ちょいちょいちょい。すごいじゃん、すごいじゃん。何？タムちゃん遊んでんの？いいね、いいお姉さんだね、タムちゃんね。よかったじゃん、遊ぼう遊ぼうなの。遊んで遊んで。いいわよ。タムちゃんも遊んであげて。うん、すごい。お父さん今何してるから、なんかアーチ切ってるね。大変そうだけど。お前はいつ来るんだとか言ってるけど。何？ガレージ開けてくれへん。はい。今タムちゃんと遊んでたよ。あ、そう。ワフワフしながら。ガレージ開けて。はい。あ、ちなみにですね、こっから水飲みます。普通に飲みます。はい、こんな感じで水分補給ですね。どこでティッシュいるかな。チョギはサリクのあのマットの上で従うやってますね。食べてひなたぼっこしてるけど、1秒もね目離せないので今こうなってます。ただハーネスとかないからさ、繋いでないんだけど、サリクに昔のハーネスするかな。どう思うお父さん。はい、1秒も目離せないからこうなったんですけど。あ、そう。うん、ハーネスサムちゃんの指定した方がいいかな。した方がいいじゃない。 OK、 じゃあしてこよう。ということで、一応ハーネスで繋いだけど、ちょっと大きいからどうかなと思っておりますが、とりあえず私もこの辺片付けていこう。すぐ電池切れちゃったんですけれども、全部ね処分して、あとは水洗いだけ。この方のご飯の時間ね過ぎたので、カリカリふやかしにね入ってきたんですけれども、匂いがするんでね、ミーとか言ってるけど今まで出てたんで。でこの方のご飯ね準備してて思い出したんだけど、私もお父さんもそういえば食べてない。どうしようかな。冷凍庫にアサイーボウルがあるから、アサイーボウルにしようかな。どうしようかな。サラダもあるしね。夜ねすき焼きにしようかなと思ってるけど、結構ねしっかり食べるから軽めにね行きたいので、
まあ、とりあえずお父さんに聞いて準備しましょう。はい、わかりました。お腹空いたんですよね。ちょっとお待ちください。すごい今日でガッツリとおりますが、私が準備したらここからこのハーネスすり抜けて出てまいりました。お父さんあともうちょっとかな。サラダとアサイボール両方食べるっていうので、まずはサラダ準備して、全部終わって入ってきたらアサイボール準備しよう。ちなみにタミちゃんもおやつ食べてます。タミちゃんお姉ちゃんだから先にもらったんですよね。タミちゃんおやつなんだよね。見に来たけどね、ベビーの何食べてんのってね。サミちゃんもそうだったでしょ。サミちゃんのお昼ご飯の時間ポミコおやつ食べてたでしょ。それ食べていいわよ。大事にしてんの。まだ取られないからいっか。大事食べてください。まだ全部終わってないけど一段落ついたようなので、先に食べようって言って、先ほどお話しいたしましたがサラダとグラノラ出しました。どうぞ召し上がれ。はい、はい、それでいただきます。どこ行った。さっきお父さんと一緒にシャワー行きましたけれども、今出てきてお父さんがビーチャービーチャーまで出てたよって出たけど、どこ行った。あ、サムちゃんも匂ってる。あいよ、ビーチャービーチャーじゃん。もうサムやんもうトムもすごいサニクに酔ってるけど、ニャニニャニ言ってる。最後優しいな。優しい。一切危害加えないからね。どこ行った。みんなベッドルーム行った。あ、いたいたいた。何してるの。足を持って言ってるけどねえ。うん、そうなの。大変だね、タニクこもりね。フェイントかけた。巻いたつもりでいるけど、巻けてない。いや、みんなシャンプーがいい匂いして好きなんだって、タニクのこと。よかったね。うん。当分こうやってくっついて歩くかな。あ、逃げた逃げた。届かないところ。サイちゃん夜だってよ、シャンプーね。見てるね。サイ君、もうちょっと乾かさなくてよかったんですか。いいのか。はいはい、わかりました。ただいま4時半過ぎになります。お父さん、ご苦労様でした。サニックのシャンプーいかがでした。面積が大きい。それはまあね、毎週この方洗ってますけどね、全然違いますよね、大きさね。っていうことで、どこ行くの、タムちゃん。ボール行くのようなんですよね。ボール遊び行ってこようと思います。いらっしゃいます。ちょっと置いていくのはなと思って、すごい騒ぐかなと思って、どうかなと思ってバッグ入っていただいておりますが、帰りにね、ちょっとペットスマート寄って、彼のそのポッティトレーニングとかできそうなものとか、まあとにかくいろいろね見てこようということで連れてまいりましたので、一緒に行ってきましょうね。タムちゃんのボール遊び見て学んでください。眠くてトロンとしておりますが、とりあえずね、まずはアスレチックパークですか、はい、向かおうと思います。アスレチックパーク着きました。今日あっちね、リトルリーグの試合してるので、車いっぱい止まってたからこっち側飛び出してったけど、匂い嗅いでますね。お仕事ですか。シャッシャッてするのよなんだよね。どこでしましょうかね、ボールね。そっちですか。よろしくお願いしますね、タムちゃんね。テンション上がってるね。じゃあここでやるんだって。すごい元気さん。よかったよ。自由にしてる。すごく自由にしてるね。ベビーの面倒ママ見てるからいいわねって言って。社会勉強してますかね。タミちゃん遊んでください、いっぱい。海地の料理校舎だな、ダムニャン。お方受験したのよね。この後あれだよ、お買い物行くから、ダムちゃん一緒にさ行って選んでくださいな。お願いしますね。ペットスマート着きました。うちの近くじゃなくて通ってる病院の方に来た。こっちの方が広いし見やすいから、サムちゃんの準備ができましたらいろいろ見てこようと思います。車戻ってまいりました。真剣にお買い物したね、お父さんね。あーじゃないこうじゃない吟味してずっとね寝てらっしゃいましたね。頭突っ込んで寝てるけど、シートベルト邪魔かな、大丈夫かな。サムちゃんありがとうね、お付き合いね。サムちゃん似てる子がね写ってるのね、写真ね。モデルいつになったのって聞かれたんですけどもね、お父さんにね。おしっこねパッとねつける、何あれトレーのねモデルのワンちゃんがサムちゃんそっくりなんですよね、うん、まあまあとにかくね、お家帰ろうと思います。お家帰ってきました。なーんとか言って出てきたけど、トムさん入りませんが、サニーがそこ入ってね寝てらして、さっきねチーしたんだよ彼ね、出発する前にチーしやすいにちょっと広くしようと思ってあれを持ち上げたんだけど、まだ片付けてないんですけど、そしたらここでねサニー君寝てましたね。はい、ただいま。まだよサニー君ご飯の時間、飯川宮の方に出てきたけど、あっち行ったかということでね、お買い物してきたものはこのパッドガードですね。そう、この子よ、この子見てください。タムちゃんそっくりでしょ。いつの間にタムちゃんモデルしたのかなと思ってんだけど、あ倒れそう。ニーニー、タニクに言ってんの。あとは一応ハーネス、これならどうかな、大きくないかなと思って、これ紐のタイプじゃないやつのがいいんだけど、とりあえずこれが一番いいかなと思って、大きさ的に。おもちゃ、ガニガニのおもちゃ、こういうの好きかな、どうかなと思って試しに。パピーチューでしょ。あとこれはポッティトレーニングスプレー、ここでチーしてねっていうところにシュッシュッってするスプレー、2種類ぐらいあったのかな。お父さんこっち
しれないと。あともう一つトレーニング用のおやつ、ちゃんと地位ができたらあげようと思います。サムちゃんももしかしたらその様子見てこれで梅雨になるかもしれないと思ってるんだけど、どうかな。真似するんだよねサム、なんでもね。わかんない、おやつとかもらってたらねやるかもしれないけど、まあそれはそれでいいなと思ってて、お家の中で一切できないから、この子雨の一国いいなと思うから、タニクがなおなおしてるけど、よし、まあとりあえずセッティングして、まだ下ろしてないんだけど、下ろしたら絶対チーすると思ってるのでセッティング終わってそこに下ろそうと思うのでね、お父さんよろしくね。お父さんがスプレー3発したって言って、めっちゃ臭いんだけど、トイレの匂いみたいな。でも下ろしたらすぐこちらでおトイレしました。今おやつあげたんですけど、大事に奥に隠れて食べてた。サムちゃんも見てるけど、サムちゃんもらったのよね、おやつね。よかったねトムくん、上手できたね。お利口者だな、すごくいい子だな。うん、そこで知るんだよ、ち上手だったね、ちね。うん、それうんちじゃないかな、その感じ。うんちも上で知るんだよ。頑張れ頑張れ、乗っかってうんちしてごらん。そこじゃないんだな、ちょっとな。あ、してる。グッジョブボーイ、トムちゃんグッジョブ、うんちてんの、そこで。グッジョブグッジョブ、お父さんもうんちしに行っちゃったけど、シートの上でちたんの。おいで、トムくんおいで、トムおいで。グッジョブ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 、お父さんシートの上でうんちもした。おお、そう、グッジョブ。お父さんおやつあげて。残ってないそこは。え、じゃあおやつそれ違うの、わかんない。ニャにできるの僕、すごいじゃん、かちこいな、いい子にゃにゃ、グッジョブだな。よし、継続してやっていきましょうね。タムくん、あれお父さんの方行っちゃったよ。タムちゃん、グッジョブ、上手でした。うんちもちっこもすごくいい子でしゅ。ぐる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 さ、うん、回って探して、最初下でね吹きばてたんだけど上乗ったよ。全然食べてないお父さん、砕いただけだ。好きじゃないのかな、うん、うん、そっか。ちょっと硬いのかな、カリカリあげればいいか、むしろ。な、ね、この匂いマジで効くのかな、たまたまかな、うん、どっちだろう。すごい匂いよこれやばいぐらい匂い。タミちゃん騙されないでね。騙されないね。じゃあ片付けていきましょう。お父さんも私もシャワーを浴びてまいりまして、タニックあっちにいるね。トムボーイはですね、今日一日中起きだから、日中さもう眠くて眠くて仕方ないみたいで、この中やったらもうコテンと寝て、ご飯全然食べなかったんですよ、夕飯。もう食べるより寝たくて。まあまあいいよね、お父さん。うん、でお腹空いたって言ったらまたご飯したったらいいから。ということで本日はお話ししておりましたが、すき焼きです。今お父さんお肉入れてくれてるけど、いつぞやか日経マーケットで購入してきた、そうすき焼きしようねなんて言ってお肉ちょっとまだね、イクラが混ぜたのでイクラ丼にしました。今日ご飯炊いたの。お父さんはこの前なんかお土産って言ってしゃぶ餅、しゃぶしゃぶ用の餅買ってきてくれたんでしょ、うん、あるので、まあ、これも入れてもいいかなと思って開けました。大好きだもんねすき焼きね、はい、ゆっくりね食べてくださいね。好きなだけ食べていいですからね。それではいただきまーす。ご飯食べてお父さんのものしてくれましたが、どうするんですか、ちょっとゆっくりするんですか。はい、仕事終わってないって言ってましたけれども、かみちゃん私の後ろくっついて歩いてて、奥入ってますね彼はね。出てきてご飯食べてるって、私たちがね、うんちとおしっこしてもう寝てらっしゃいますね。よかったね、さっきまで散々ギャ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 ね暴れまくってたけど、これもここを取った、出れなくなっちゃうよ。出れる、大丈夫。まあ、ということで私はキッチン片付けて、それからまあテレビ見よう。お父さんもなんか一緒に見る？OK。とりあえずね、まあ、ゆっくり過ごして、これお時間になりましたら、休もうと思います。抱えていらっしゃいますけれども、お父さん。サムちゃん奥入ったんだ。あの奥でね、寝てたんだけど、起きてね、まあ多分この辺こちょこちょ動いたなと思うんだけど、どっかで血してないかなと思ったら、わかんないんだけど、気がついたら私ここに寝てたんですけれども、なんか匂うと思って、目が覚めて、子犬の匂いですよ。私の頭のところで丸まって寝てて、顔の横でね、すごいびっくりしたんです。ちょっと私ね、片付けとかしてこちょこちょしてたから、お父さん危ないからって言って、その前におしっこさせたんですけど、向こうのトイレでね、お父さんの面倒見てくださっておりますけど、以上ねねするの、そこでお父さんと一緒にねねすると踏まれるよ。ちょっととりあえず彼のことをお父さんにお任せいたしまして、ひこやしみねえ、ここでねねするの、こんばんね、お父さんとくっついていいじゃん。まだ首はしてないんだけど、置いてあるんだけど、まあ、洗濯してからしようかなと思ってんだけど、静かだからさ、サニクさどこいるか分かんなくなっちゃうからね、足音とか落ちないしね。サムちゃん分かりやすいけど、まあ、この方も分かんなくて今鈴つけようかって言ってるんですけど、今日何したのよタニク、すごくふわふわにゃん。しかもめっちゃいい匂いするんでしょけどね、
私起こしたくなるよねえねえううとか言ってましたねびちゃびちゃまるで出てきてもう乾いてるね。でもなんかさ、ちゃんと乾かして出てくるんだったらね、ボソボソしてるのこの辺むっちゃふわふわになったけど、でもなんかふわふわの毛が抜けるんだよね、やっぱシャンプーした後すごいよ。この辺とか最初サニーがなんか触ったとこ真っ白だったんだけど、だいぶいいかな。で自分で乾かすために舐めるでしょ。で毛ね食べちゃってるからさ、毛玉をねご飯の前かに生えてましたね。まあ年に1回のシャンプーですけど、よくってですね。っていうのもさ、サニーもさ、トトもポミも乾燥肌でさ、サムちゃんと全然違うんだけど、寒くなってきてさ、めっちゃさ、フケが出てきて、一回やっぱシャンプーした方がいいねってことになって、そう、お父さんですね、シャンプーしてくれたんだけど、背中の真ん中、ごそごそで、だいぶ変わった。うん、しっとりしてるし、よかったよかった。まあね、シャンプーというドライヤーがね、とにかく嫌いで、今日は噛まれるのも引っかかれるのも嫌だからって言って、お父さん早々に諦めたみたいなんだけど、そんなドライヤーさん怖くないでしょ。今日としてるから嫌なんだろうけどさ、まあまあいいでしょ。すぐ乾くしね。とにかく今日よくやってるでしょ、それでね。去年の年末以外入ってないんじゃない、もしかしたらね。あまりね、好きじゃないからやっぱりね、負担かけたくないからさ、まあしょっちゅうね、入れるっていうことはしなくてもいいかなと思うけど、やっぱね、フケとか出てきてね、お肌のコンディションだったり、やっぱり汚れるは汚れるからね、清潔にしといた方がいいかなと思うので、次はいつなるかね、シャンプーね。まあ年に1回2回、今年に入れてもらいましょうね。今日も一日ありがとうね。ゆっくり寝してください。うやしゅみ。キムキム、いえ、趣味。あ、ちち、ここ寝にすんの？お父さん、ここちょっと寝なせたじゃないのよ。ベビー来たから、寝にするのよ、なの？いや、久しぶりに涙ね。今日見てたらさ、全部譲るんだよね。何もかも。ポミもね、サムちゃんに全部譲ってたけど、サムも全部譲りますね。場所から、おもちゃもそうだし、ご飯も譲ったらしい、サム。サムが先食べてて、ちょうだいって言ってね、脇から入ってきてね、そう、サムのご飯取ったって言ってたからね。いいわよ、みたいな感じで見てたみたいなんだけど。信じられない、サムちゃん、と思ってるんですけど。よしよしはね、いいお姉ちゃんね、サムちゃんね、すごいですよ。いいのよ、タプちゃん一番だもんよ。ね、譲らなくていいのよ。お父ちゃんもママも、サムちゃん一番ですよって言ってるでしょ。サムちゃん先にしていいのよ、サムちゃんの中で大丈夫よって。なんかあったらじーっと見てるしね。あしょぼあしょぼってきたらさ、ちょっと相手してくれてさ、でも本気でしないしさ、絶対に会うとかもしないしさ、でね、別に嫌がってもないしね。びっくりするぐらいお姉さんなんです、この方。サムちゃんすごいね、もうびっくりよ。お父さんはね、サムちゃんが甘えん坊ちゃんしに来なくなっちゃったんだけど寂しいなとか言ってたけど、そんなことないよね、私甘えん坊さんよだよね。一番甘えん坊さんサニクでしょ。やめてもすごい甘えん坊さんよって、その悪い顔にゃにゃ悪い顔してますけど、ママのお手手で遊ぶモードですか。そういうことももうしなくなるんですかね、お姉さんなって。そんなことないよね、ちゃんとってもいい子ですよ、すごくいい子ですよ。出てきちゃった。どこ行く。ええ、チョコ乗るの。いいよ、じゃあ乗りな。お上手上手、えいるみたいになってる。バビータ、私ここで寝てたのよみたいになってるよ。遠慮した。遠慮するの。いいのよ、ダムちゃん、チョコ乗るのやるの。もう信じられない、ママ私は私は私が一番よ、だったじゃん。違うの、しょいい子だな。でもそうじゃ我慢しなくていいよ。今ベビーさ、ママさ、お父さんに預かってもらってるから、後でママベビー引き取りますから。そしたらサムちゃんお父さんのとこ行って、今日はシャンプーもしてシャラシャラふわふわいい匂いになったしね、ボールもして遊んだし、シャンプーも行ったしね、お買い物も一緒に行ってね。サムちゃんお買い物チョキだもんね。ベビーのお世話もしてくれてお忙しかったでしょね。お疲れでしょうからね、ねんねんしましょう。今日も一日ありがとうね、よくねんねんしてください。うやしみー、目開いてたけど今。あら起きてるの、なんでそんなとこでねんねしてるのよ。クレートでねんねしないんですか。もう自由人なの。クレート入りに行くけど、トイレで自ら入りに行くだけで、ぐっすり寝るときはここで寝てるからね。あとステップの2段目か3段目で寝てたりする。あ、タムちゃんまた来た。いいよ、好きなとこ行きなさい。タムくんもいやしゅみ、今日疲れですね。日中はもうほとんど寝てなくて、夜はぐっすり寝てる。でね、夜ご飯やっぱ食べなくてね、途中起きてきたときにちょっとあげたんだけど、やっぱり集中して食べなくて、今だからお腹ぺっちゃんこ。まあ明日の朝ね、食べなかったらちょっと心配だけど、とりあえず様子見ようとは思っておりますが、今日はみんなで一緒に寝寝しましょうか。お父さん多分ここで寝ようとしてるし。本当にここで寝るの、あなた大丈夫。首痛くないの。うん、そう。じゃあみんなでね、集まって
くっついてきましたけど、たまたまね、寝寝してください。たまたまおやすみ。その毛ね、うん、と可愛いね。この毛は何なの？今日も一日ありがとうね。ゆっくり寝寝してくださいね。おやすみ。プータもおやすみ。今日もとても素敵な笑顔ありがとうございます。プータ今日も賑やかでやんちたね。すごかったね。ベビーね。すごいね。ポメはさ、もう家に来た時にはお父さんとね、話をしてたんですけども、今日ね、もうオルスーパーのエキスパートだったので、クレートにも私ね、入れてなかったんですよね。うち来た後はね、ずっと。だけど、一箇所でじーっとしてね。まあ私もお父さんもさ、仕事出てたしさ、結構ね、家開ける時間も長かったから、最初からね、全然大丈夫だったんだけどね。いたずらもしないしさ、本当に聞き分けが良くてね。ね、全然違いますよね、ブッダね。ミミミなんて言ったことないでしょって。ベビーすごいよね。まあ、もう自分のお戻りにならなければ、ミミミミ言うしね、もう。まあでも、ベビーってそういうもんですよ、ブッダ。ね、ブッダがお利口さんすぎたんですよ。ブッダ驚いてんじゃないの？ベビーいろんな悪してさ、ね、そんなことしちゃいけないで、アンジュよって思ってんでしょう。ね、心配そうな顔してね、サムのことも見てたけど、今サムちゃんがそれしてるからね、すごいね。まあ、ベビーね、どんなね、いたじらさんしてね、悪いことしてもね、危ないことじゃなければね、いいかなと思ってるのでね、ブッダもね、見守ってあげてくださいね。今日も一日ありがとうね。家族みんな守ってくれてありがとうございます。明日も明後日もよろしくね。おやすみ。本日もこちらで最後のご挨拶をさせていただこうと思います。ただいまですね、2時40分になります。はい、こちらでですね、みんな一箇所にまとまってねんねしておりますけれども、すごいことになってるけど、人口密度密集地ですね。食後、お父さんの方がね、先だったけど、私もお父さんもね、そばで寝落ちいたしまして、私も今日はね、全然記憶がないんだよね、何したっていう。そう、何にもせず、いつもだったら、携帯見てね、そう、SNS とかチェックしてる間に、あ、眠い眠い眠い、無理ってなって寝落ちするんだけど、もうそれもなく携帯もね一切見てなかったんだけど、気がついたら寝ててね。サムちゃん最初私の足元にいたんだけど、目が覚めた時にはお父さんのお腹のところ、今トムクがいるところ寝ておりまして、でね、そうトムが私のここにいて、すごいびっくりしたと思って、登ってきたんだと思ってね、このステップ、もうステップ登るのは昨日ね覚えましたが、もうすぐ登るの、トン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 って、とにかくソファーの上行きたくて、でね、ソファーの上に乗るのはいいんだけど、すぐ降りたいのよ。まあね、子犬だからさ、飽きるのが早いから、瞬時に飽きるからでさ、なんとかして降りようとするからもう危ないし、このねステップもね、一段降りるのその幅がない、あまりないから、体の幅あるんだったら大丈夫なんだけどね、ないのね。一段降りるのも上手に降りれなくて、このさ一回さ逆立ちして、うわーと思って、もうやめてって言って、まあもちろん見てる時だったから近くにいてね、あれだったんだけど、人間がいない時はこのねステップどっか隠さなきゃなと思って登るからね、まあとにかくね、いつの間にかやってきておりましてね、2時ぐらいからにお父さんが、うわーサブちゃん寝かしてない言ってね、目覚まして、で私もはーと思って、そんな時間かって思って、でお父さんがさ、私のここにさいるもんだからびっくりしてさ、アイさん連れてきたのっていうか、違う、いたのって言って、でね、お父さんサムちゃんね、トイレ連れてってくれて、で戸締まりしてくれて、電気消したりね、でその間私彼おトイレ連れてって、チーして言うたらね、すぐしたからね、まあ、みんなおトイレ済ましまして、ベッドルーム行くからお父さんと思ったらね、多分今日ちょっと心配なんだろうね、そこで寝るって言って、ね、寝ておりますが、私もね今日はね、もうクレート入れるとさすごいから、しつけのためにはやらなければいけないことだと思うんですけれども、一晩中もうね、ミヤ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 ね言うのね、ね、やっぱり近所迷惑になるなと思って、昨日はねもう一切ね相手しなかったんだけど、3日ぐらい続けてみようかなとは思ったんだけど、そうね、3日の間にね、お二階さんとかね迷惑かな、どうかななんて思って、もうねおトイレさえね問題なければ奥のねベッドでね、ほんとグースカピー寝るので、まあなので今晩と言わずに、まあ 2,3 日かな、私もソファで寝ようかななんて思ってたので、まあまあとりあえず彼が落ち着くまで当分の間は杉本家のリビングは寝室になるかなと思ってますということでね、本日はですね、まあ基本的にはお家でゆっくりのんびり過ごして
ごしてね、お庭の掃除したりなんだりした一日だったんですけれども、あ、そうだ、お庭ね、掃除終わった後特にねビデオ撮ってなかったかなと思うんですが、すっきりしました。プランター系全部片付けて、土ももうエアないだろうなと思って、根もすごい張ってたから、ちょっと土が少ないところに撒いてね、全部水洗いしてね、今とりあえずそうトラッシュ缶の前に置いてるんだけど、これからね寒くなるからね、どうかななんて思ってるんだけど、その寒い時期に大丈夫なお野菜でも果物でも何でもお花でもねあったら植えたいななんて思ってるんですが、夏めちゃくちゃ暑くなって時があったと思うんですけども、40度をね超えてね、あの時にねもう全滅しまして日陰に入れたり気をつけてはいたんだけど、やっぱ外のね気温に耐えきれなくてね、トマトは元気でね残ってたんだけど、リスさん食べてたからもうリスさんにあげちゃえと思ってあげてたんだよね。でね、もうずっと大切にしてたユズちゃんもですね、1本枯れて、で、ね、もう1本はね葉っぱ全部枯れてなくなってるんですけれども、幹かな、とにかく1本あるんだけどグリーンなんですよね、それは枯れてないの。だからどうなんだろうと思って、その子だけ残してるんだけど、特にその葉っぱが出てくる感じがないからね、大丈夫かなどうかななんて思ってるんですが、とりあえず様子見ようと思っておりまして、それ以外のものはねもう全部ね処分したので、まあね、その植物ね植えるんだったらね、めちゃくちゃ暑い時期が終わって、秋口とやっぱり寒い時期が終わった春いいかなと思ってね、だからもう遅いかなと思ってるんだけど、家庭菜園で採れたねお野菜本当にね新鮮で美味しいのね、お父さんもねまた愛さんの作った野菜が食べたいって言ってるから、まあその時期とね合ったもの探してね、また土から作ってやりたいなと思ってます。でその他そうだな、あ、暖炉お父さんね去年の使った後灰片付けるの忘れちゃってたなんやってね、それも今日ね片付けてたかな。で今晩ね暖炉耐えてくれて、あったかった、久々に暖炉を、そんまだからね眠くなっちゃって寝ちゃったって思うんだけど、暖炉耐えてると本当に眠くなるから、トムもさあったかいの分かったみたいで、このステップのところ座ってるとさ直接暖炉の温かみが来るでしょ、だからそこでこうやってコクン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 してたんだけど、まあそんな感じかな、お家のこといろいろしてもらってお父さんにね。あ、でねボール遊び行きながらですね、ペットスマートお買い物をしてきたんですけれども、先ほども申し上げましたがね、トム君のおトイレ事情ですね、うまくいけばね、まあちょっとね危ないこともね多々あるんですけれども、なんかね見つけてはいたずらしようともするしね、すごいいたずらっ子でサムちゃんはね元気だったけどね、そういたずらしなかったからね、そういうねなんか危ないコード噛もうとしたりとかしようとするから、うちね手が届く範囲にコードとかね刺してないからいいんですけど、一つねあのウォーターファンテンのコードはね手に届く範囲だからねちょっと気にしてるんだけど、まあとにかくトトンがねいたずらっ子で耳かき始めましたけども、まあ、それでね私もね彼らの手に届く範囲には物を置かないっていうのをね徹底いたしまして、だからねもともとうちその彼らが手に届く範囲のもの、三肉は別としてね、私の膝上ですねより下には物を置いたりしてないんだけど、まあ、基本的にだからおもちゃ見つけてはブンブン振ったりとかして遊んでるから、とにかくコードだけ気をつけなきゃななんて思ってるんだけど、ここにもコードがあるんだと、これは気づいてない、この下には入ってないから、まあ、とにかくトイレがね一番心配事なんだけど、家の中ね自由にするにはね、でお父さんもとにかくボディトレーニング徹底的にして、まあ、できる限りクレートにもう入れないっていうね方針にいたしまして、真剣に取り組むって言ってね、そう今日買い物行くってなったんだけど、お父さん珍しい、今までそういったこと全部私に丸投げね、しつけ関係ねしたことなかったから、と思ってどうしたのって思ったんだけど、トイレなんか外出してればやるんだからなんて言ってたから ね、そのね外に出られない時期が困るんだってばって思いながら聞いてたけど、買い物行く前にちょっと調べてたみたいで、こういったものとこういったものが必要だなとか、そうそうそう、でこうやって風にするからって言って、おトイレちゃんとできた時のご褒美のおやつもう見ててさ、パッパッパッと選んでねお買い物してて、あやる気だなって思って、でね帰ってきてねスプレーしたっていうのもあるかもしれないけどね、ちゃんとねパッとの上でして、その後も何度かおトイレ行きたそうな雰囲気の時には連れてってトイレして、一回ね自らこっちのパッドじゃなくてクレートの方のパッドの上行って、なんか変な動きしてるなと思って、もそもそしてるなと思って、おトイレかなと思って見てたんですよね。そうしたらね中入っててねチーってしててね、ああ自分でしたと思って、もうねあのねクレートはね寝る場所とかを自分のねそのセーフティーゾーンじゃなくておトイレだっていう認識
認識なんだなと思ったんだけど、今のところね、どこでもかしこでもするっていう感じではないから、根気よくねポッティートレーニングね続けていきたいなと思っておりまして、サミちゃんがさお家の中でできないから、それがね雨の日もそうだし、ちょっと長めのねお留守番してもらう時なんかもねずっとね我慢してるからね、まあ、彼女ねすごくね我慢できる子だからあれなんですけども、やっぱりねあんまりねと思って、お家の中でもおトイレできるねようにねしつけられたらねよかったなと思ったんですけども、電池を変えてまいりましたが、だからね、まあとにかくトム君はですね、お家の中でもお外でもどこでもね決まった場所でねしっかりとおトイレねできるようにねしつけられたらいいなと思っておりますので、これはねお父さんだけとか私だけとかではなくてね、もうね協力して一緒に取り組んでいくことだと思うから、やっぱり私たちが一貫性がないと困惑してねルールが分からなくなってしまうので、とにかくお父さんとね協力してね頑張っていきたいなと思ってます。今日は本当彼お疲れで、日中ほとんど寝てなくて、なんかもうわっちゃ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 ごそごそずっとしててさ、寝なくていいのって言ってね、何度かね寝かそうとしたんだけどね、すぐ起きてきちゃってね、お買い物帰ってきた後からねもうずっとね寝ててね、ご飯食べなくて、今お腹触ったけどもうへにゃへにゃでさ、ぺちゃんこでさ、大丈夫かななんて思ってるんだけど、今日のお昼まではねもう山盛り食べてねパンパンになってたんですけど、まあとりあえず明日の朝どうかな、食べるかなと思ってて、明日の朝食べなかったらねちょっと心配だなと思ってるんだけど、ものすごい食いしん坊さんでねびっくりしてたんだけど、急に食べなくなってね、特にだからといって体調悪そうな感じとか、うんちとかもそうね、ちょっと柔らかくなったかな、カリカリのまま食べてたみたいで、ふやかしたりとかもしてなかったんじゃないかなと思うんですよね。うち来た時カチカチだったからうちが、だけどそのふやかしフードとちょっとウェットフードを混ぜるようになって柔らかくなって、まあでもその下してるとかではないし、ベビーらしいなんていうの、やわやわのねちょっとしたうちって言ったらいいのかな、ちょっとね表現あれだけどしてるしね、お水もねあのウォーターファウンテンからしっかり飲むし、まあちょっとご飯に関しては様子見かななんて思っておりまして、なんとなく自分の名前をトムだっていうのは意識し始めたかなっていう感覚が今日のね夕方ぐらいからありまして、その前までねトムトム言ってもねマイペースにふわふわしてたんだけど、そうトムって言うとねチラッと見るようになったんだよね、だからちょっとずつ分かってきたかな自分の名前がと思って、サムはね早かったからね、その日のうちには自分がサムだって分かってたような気がするんだけど、で元々彼はディキシーって名前だったんですけども、ディキシーって言っても分かんなかったから、多分ね名前っていうものの意識がないんだろうなって思って、4兄弟でねギュッと固まってねみんないたからね、どこにいたのかな、フォスターファミリーかな、それとも団体のところにいたのかよく分かんないんだけど、兄弟みんな揃って一つっていうね今までね環境だったんじゃないかなと思って、だから私もお父さんもね意識してね目見てねこうやってね顔見ながらねトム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 って言ったりしてね、とにかくお名前ね覚えてもらいたいなと思ってね、昨日ね車乗った瞬間からトムトム言っておりますけれども、ずっとねなんとなく分かってきてるから、もうちょっとかな名前の認識はと思ってるんですが、まあとにかくね子犬というか、まあねみんなね生き物みんなそうだと思うけど日々成長だと思うので、まあ特にトム君はね今一番ね吸収してねいろいろね覚えて成長していくかなと思うのでね、毎日いろんな変化あるんじゃないかなと思ってね、すごく楽しみなので、とにかくね愛情たっぷりね注いでね、でもね締めるとこはキュッと締めてね、まあね彼のペースに合わせてかないろいろね取り組んでいきたいなと思ってます。ということでね本日はですね、とりあえず私今から歯磨き行ってこようかな、歯磨きしてで電気消して、先ほども申し上げましたがソファーでね横だろうと思いますので、本日はこの辺りで終わりにしようと思います。それでは最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。また次回のビデオでお会いいたしましょう。バイバーイ。